はい、お疲れ様です。虹玉の北川です。今日もね、フェルト教室始めていきたいと思います。今、忙しくてなかなかね、YouTube をしっかり撮る時間とかが取れなかったりとかね、あと、今、技術アップ講座とか、虹玉塾とか、プライベートレッスンも含めて、いろいろやってるんだけれども、その中でね、共通して言えることとか、これはみんなにシェアしといた方がいいなっていうようなことを、ちょっとね、実際にね、作業しながらね、思いついたことをね、言っていこうかなと思うので、結構ためになることをポロポロと言うかもしれないので、言わないかもしれないし。なので、ちょっと見てってくれたらなと思います。で、まずね、ちょっと補足的に言っておきたいなっていうのがあって、今、技術アップ講座をやってるのね、このね。で、もうね、始まって2週間くらいだけど、やばいよ、もう、技術アップの仕方が。本当にね、もう僕自分で教えててなんだけど、みんなすげえ成果出てるなと思ってて、もちろん人それぞれあるけども、すでにもう一作品作った人も何人かいるし、それがね、もう2週間前とはね、全く別の作品が出来上がってたりとかね、ちょっとね、別の機会に紹介していくんだけども、それもね、本当やっぱこう、教わるってすごいよねっていうのを、ちょっと言いたかったんだけども。で、その教えてる中で、やっぱりね、みんなこう、同じような間違いとか、あるいはその、なんていうかな、やっぱり僕のレッスン動画の中で全部伝えきれてないこととかもあるので、するとね、誤解を生んでたりして、で、解釈が違うとさ、形には表せれないから、そんなことが起きてるので、ちょっとね、補足的な感じで、ちょっとね、作業しながら話をしていきたいと思います。で、まずね、ベースの形あるでしょ、これね。で、これね、生地トラレッスンとかね、多分ね、厚み言ってないのよね。だからみんな何センチですかとかって聞くんだけど、まずね、この形にする。で、丸を作って、砂糖の切り餅みたいにさ、四角にしてるじゃない。だけどあれは、ひとまず四角にしてみたんだけど、別に四角である必要はなくて、要はね、喉元っていうかさ、を作れればいいわけで、こんな形になればいいです。で、ただ守ってほしいのが、12mm の愛を使うっていう前提で作ってて、であれば、僕が作っててベストなのは今、4センチかなってこう直径4センチで、厚さはっていうところで丸と四角を別々に作ってると大体ね、作ってたら測って作ってるわけじゃないから、厚さがね、丸のベースの厚さが 1.5 センチになる時もあるし、2センチになる時もあるのね、場合によっては。で、大体こうやって四角と合わせた時に、3センチぐらいに収まってる。2.5 から3センチ。今ね、2.5 しかないんだけど、それでも全然いいです。だから、丸の方の厚みが出ちゃったら、例えば1.5、1.5 ぐらいがちょうどいいと思うんだけれども、そんなぴったりできないじゃない。丸と四角が。で、丸が2センチになる時もあるし、そしたら別に四角の方は1センチのね、厚さにして調整してみてくれればいいんじゃないかな。大体ね、で、それ以上、4センチとかいっちゃうと、後頭部がすごく長くなっちゃったりするから、これもちょっと長いんだけどね。ここまで長いとちょっとおかしいからさ、これぐらいがベストだから、だからあまり厚みを持たせすぎない、した方がいいかな。とにかくもう一度言うと、直径は4センチ。で、丸と四角を合わせた時に、だいたい 2.5 から3センチくらいになってりゃいいんじゃないかなっていうとこかな。で、ここね、結構みんなガチガチにしてるけど、そんなにガチガチにしなくていいよ。こっちはね、大事。こっちはある程度しっかり目沈み込んだりしないように硬くしてほしいんだけど、とはいえね、ぐっと力入れりゃそれなりにへこむし、カッチカチはダメよ。こんな感じで作るといいんじゃないかなっていうのと、あとね、こうやって一つの目安として十字を書いてるんだけど、これ下書きも僕したりするからそれにも使うんだけど、何よりもこのね、十字を引いておかないと目をつけるときに曲がってつけちゃう。すると出来上がってきた顔が曲がってるとかね、目が右上がってるとか左上がってるとかってなっちゃうから、まずこの中心の軸となる線っていうのは大事にしておこうねっていう。で、次ね、目玉がね、結構ね、みんな近かったり遠かったりするわけで、どれぐらいが適切なのっていうと、オーダーの場合はさ、もちろんその子によって目が離れてる子だっているし、近い子もいるんだけども、目が大きい子だっているしさ、それぞれなんだけど、でも一般的に猫を作るんだったら、大体ね、こんな感じかな。目と目の間に1個同じサイズの眼球が最低でも入るぐらいにしておくと、ほぼ間違いなく、いい感じの猫の顔は作れるんじゃないかな。これが例えばさ、4センチだから、このマーキングするよ。
4センチだからこう1センチ1センチ1センチで4等分するとするじゃない。そしたら大体この辺になる。4等分しちゃって、でそこにその中心に目を合わせちゃうとすっごい目近くなる。だってほら眼球もう1個入るスペースがないよ。だからそれじゃ狭い。あくまでも目と目の間に1個、もしくはそれよりちょっと開くくらい。12ミリ使ってるから、それぞれ左右1ミリずつ開いててほしいから、目と目の間が12から14ミリぐらい開いていれば、だいたいいい感じの猫の顔が作れる。というわけで、ここでね、しっかりね、固定してまぶたを形成するようにしてってほしいんだよね。というところで、ここまで2つの話をしたんだけど、もう1個言っとく。みんなこうやって作っていくときに、最初さ、こうやって目つけるじゃん。で、目をつけて、いろいろさ、肉付けしていくときに、横に向けたり、縦に向けたり、いろんな方向にするんだけども、最初ね、多分ね、ここのね、平べったい、ここの面をね、基準に、正面とかってしてる。で、肉付けしていくうちに、ちょっとね、顔の向きによってはさ、変わるじゃない。僕が言いたいのは、正面の基準。この作品の正面の基準っていうのをしっかり持っておこうねっていうことを言いたくて、これが正面だと思って肉付けしていくのと、これが正面だと思って肉付けしていくのじゃ、形まるっきり変わっちゃうから、だから特にある程度出来上がってきた時なんだけど、惑わされるのは、こう鼻柱とか口元とかね、できてきて、こう前にグッと出てきたりするじゃん。と立体的になってくると、後ろ後頭部作ったりした時なんか特にそうなんだけど、今これ正面だよね、カメラに向けて。で、真横向けたら正面って、目の向いてる方がこっちね。これが正面なの。僕はこれを基準にやってるのね。これを、やっぱり曖昧にしてると、極端にやるとよ、正面向きってこういう風にやって作っちゃう。例えば、もうちょっと後頭部高くした方がいいよって言っても、これを基準にやって高くしちゃうとおかしな形になっちゃうでしょ。だからどんどんパーツの位置関係が狂ってきちゃうから、大事なのはしっかりと作品の正面っていうものを、それを一つの基準として自分で常にこれが正面なんだよっていうのは自分の中で決めて持っておく。で、それをブラシという風にね、やっていけばいいんじゃないかな。はい。というわけでね、今回はちょっと気づいた点というところでね、技術アップ講座の中でね、みんなね、すごい、めちゃくちゃね、本当に頑張って、いろいろね、チャレンジしてて、そしてもうどんどん技術が上がってってんだけど、で、もちろん壁に当たる人だっているし、すんなり行く人だって、すんなり行く人はいないな、みんな壁に当たってるんだけど、でもね、突破してね、必ず今よりも明日すごい上手になってたりして、で、その中でやっぱり共通してミスってることってたくさんあって、そこがやっぱりまだ僕の伝え方がなかなかうまくできてなくて伝わってないんだなっていうところでね、ちょっとだからみんなにも改めてこう伝えておこうと思ってね、3つの話をしました。ごめんね、シナリオも何もないけどちょっとグダグダなんだけども。でね、まず1つ目まとめていくと、まずこの形を作ったらいいよっていうところで、レッスン動画の中とかでは丸の土台と四角、佐藤の切り餅のような土台を作るんだけど、別に真四角じゃなくていいよ。結局は首の部分をつなげて作りやすくしてるだけだから、その程度の認識でいいです、これは。で、この丸の直径は 12mm の目玉を使うなら4センチで、高さ、厚みはっていうと、だいたい 2.5 から3センチぐらいに収まればいいかな。だから丸のベースが1.5 で作れる時もあれば2センチになる時もあるから、その時は四角の方で調節してやればいいのかな。4センチ以上にはしない方がいいよ。そうだね、3センチ以内にやっぱり収めたっていうのは、理由は後頭部をつけた時に後ろがすごく長くなる。それがまず1つ目っていうことと、あと目の話ね。目のつける位置は目と目の間に1個眼球がね、同じサイズの眼球が最低でも入るようにした方がいいよ。数値的で言うんだったら 12mm の目玉を使うんだったら12から 14mm ぐらい目と目の間を開けてあげるっていうことをしたらちょうどよくなるよっていう話。あと最後に、しっかりと横向きにしたりね、縦に向けたりとかするときあるけれども、作っていく段階でね。で、その時に常に作品の正面はどこなのっていうこと。これを自分の中で基準を持っておかないと、方向が変わっているのに気づかずに肉付けをしていって、ね、それぞれのパーツの位置がおかしくなっちゃうよ。だから気をつけようねっていう話をしました。はい。というわけで、今回はね、これで終わりにしたいと思います。またね、ちょっと作業しながら、何かみんなに伝えた方がいいなっていうのはね、ちょっと話していこうと思うし、で、みんなもね、聞きたいことたくさんあると思うのね。で、
それをこう質問してくれると僕も動画にしやすかったりするし、まあ、なんだろう、この受講生、生徒さんたちは、まあ、日々ね、質問してくるから、まあ、その中でね、これは動画にした方がいいなっていうネタは拾ってはいるんだ。まあ、そんな感じでね、犬作品でもね、何でもいいから、ちょっと質問あったらね、全然、どんどん質問ください。こうやってね、動画にしたいなと思います。はい、そのところでね、ためになったっていう人はね、いいねボタンとね、チャンネル登録、それからね、ぜひね、フェルトやってるような友達とかいたら、まあ、そこそここのチャンネル役に立つよってね、教えてくれたらね、嬉しいかなと思います。はい、そんなとこです。はい、ではまた。ご覧いただきありがとうございます。このチャンネルは羊毛フェルト作家を仕事にして生計を立てている僕が、フェルト作家を目指している人やもっとスキルアップしたい人、そんな人に向けてリアルな作品の作り方だけではなく、誰も教えてくれない作家になるために必要な考え方、そういったことを発信しているチャンネルです。ぜひね、自分のスキルアップのためにチャンネル登録して活用してください。あと、公式 LINE もやっています。この公式 LINE に登録してくれた方にだけ、僕がやるオンラインレッスンなどの案内が届きます。僕から学んでみたいと思う方は、ぜひね、LINE 登録をお願いします。概要欄にリンクが貼ってあります。そこから登録してください。